って。勝頼さん。正幸が華々しい初陣の戦果を挙げた数年後、正幸には二人の息子が誕生した。我が子か。小さいものだな。そしてなんと私がこの手で守ってゆかねばならぬ命だ。たとえこの身に変えても。命を捨てて何を守れるものか。私はこの乱世を必ず生き抜いてみせる。第2章、盟友。正幸の初陣から8年、武田、北条、今川、この3つの大名家の間には同盟関係が結ばれていた。しかし桶狭間の戦いで今川家が織田家に大敗。それが三国の関係にも暗い影を落とす。折しも武田家では今川派であった信玄の嫡男慶喜が謀反の疑いで幽閉され、間もなく命を落とす事件が発生。対今川の姿勢をめぐり武田家中は揺れていた。商品が入ってますぜ。また来てください。承知した。嬉しい。いらっしゃい。また来てください。いらっしゃい。また来てください。良い武器は良い品が入っております。ご武運を。
でに勝ちは見えておる。探索を始めるとする。
いらっしゃい。また来てください。これは正幸様。おお、正幸様。今川また悩みがひどいな。それは妨害のし今川の日吉信さん。バカな同感です。まずどんな感さよう。そうか、跡取りなどになると何のだがなればこは父すでに価値は見えておる。探索を始める。
たやすい。
Bir yer kalmış.正幸様。 商品が入ってますぜ。
常はありません。おお、正幸様。そうか。あ、正幸様。正幸様。お役目ですかな。父上、勝頼様がお見えになっています。我らにもお声掛けくださいました。そうか。兄君を失われておつらいでしょうね。おお、真田の長寿だね。ゆえあって我ら兄弟は、ああそうだな、お役目ですかな。Balık tutabiliyoruz. Oho, oha. Bunlar falan yoktu önceki oyunlarda. Oha, bir de bunlar. Oha. Oh.
そうか。いらっしゃい。いい商品が入ってますぜ。できましたぜ。また来てください。これは正幸様。嬉しい。良い武器は良い品が入っております。良い出来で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 す。ご武運を。
晴らしい。すでに勝ちは見えておる。今川家臣である瀬名殿と朝比奈殿、話一人も自慢にならん。
それは。無策で。
そうか。正幸様、出陣するか。すでに勝ちは見えておる。すでに楽させてもらうよ。これより今川を攻める。父上、氏真には駿河一国を保つ器量はない。このままではいずれ徳川に、いや織田に飲み込まれよう。信長にこれ以上力を与えるわけにはいかんからね。はい、父上の王道をなすためにも。王城は黙っておりますまいな。そうだな、今川と北条の縁は深い。相模の獅子が敵に回るのは厄介じゃ。はい父上、万全を。するか。全軍進撃。
今川から駿河をもらうよ。王道が民、この戦負けられない。勝より恩人セミの大役任せたよ。しかと務めてみせます。無働きなど自慢にならぬ。裏切ったか。駿河は断じて渡さぬからの。今川は恐れるに足らず。だが北条の遠征には気を配らねば。エヌ、願いを訳した寺様ら、まもなく着陣されます。僕は強力の成果を見せる時だ。この戦、楽に勝てそうだな。マサユキの小賢しい策なら睨むのだ。ウィンカザン、吉本なき今川など武田の敵ではないわ。よし、さらに攻めかけよう。開門。我らはこれよりは武田の将として戦う。無事真様、お許しあれ。おもしらまでわしを裏切ると。なぜじゃ。見てかけん、中を働く者断じて許しまじ。出せるわけには行くまいぞ。敵視。打ち取ったよ。寝返りは敵の指揮を削いだはず。あの者らと共に一気に今川を破るぞ。わしらも信玄様にお味方するぞ。さらに寝返りか。条約の受けの内からいささか見えるし、しかもつい先日刃を交えた者どもとはあまり当てにするべきではない。家臣は寝返り、武田は勢い盛ん。立てるはずがないの。勢いに乗って中央の敵を崩そうかね。ここは私が守りますゆえ。デモン、思った以上に脆いな今川。他者として名をなそうと崩れる時は一瞬か。でも北条は同盟に従い今川をお助けします。開門。北条は、いや天は今川を見捨てぬ。勝利条件変更。無
働きなど自慢にならぬ。わし、かっこよすぎかの。武田の息の根を止めてくれるわ。北条綱重、ファイル。滋養八幡、北条綱重のご登場か。厄介な者を連れてきてくれた。あのような者に勝てるはずがない。やはり今川に。わしもちょっといいとこ見せちゃおうかね。使えるべきはやはり今川。我らは氏真様に誠心誠意お仕えいたす。見えている。やはりあの程度の連中か。このままでは勝利様が危ない。北条の援軍はあらかた入る。残るは今川館のみ。氏真様はわしらがお守りする。武田め、ここは通さぬぞ。無働きなど自慢にならぬ。私も好きに働けます。今川を、氏真様をやらせはせぬ。わしが命に代えても武田を止める。お前のような家臣がいてなお国を保てぬとは哀れだ。正幸、見事。
慮の深いものの藤だね。バカ、遅れを取るだと。我が術中である、罪である。戦救援来い。私はこの程度の男なのか。サイモン、これではダメすぎる。氏真様、申し訳ありません。もう終わりじゃのう。氏真、すまんね。スネガは武田がいただくよ。不慮の事態があろうと我が軍は揺らぐ。親方様がそこにおられる限り。罪である。そうしておったか。見えているぞ。敗走。情けない。これではとても武田の跡取りなどと。Tek başımıza indiriyoruz 7-8 tane lider. Dayanamıyor herif ya. Öyle bir şey yok. Sürenin kaçı var miyete. Laksas de morau yo. Laksas de morau yo. Kore yori ima ga... Nobunaga ni kore ijo çikara o ataeru vake ni wa ikan kara ne.始めるとするかね。援軍進撃、今川から駿河をもらうよ。親方様が志す王道がため、この戦負けられない。勝頼、本陣守備の大役任せたよ。しかと務めてみせます。敵将を撃ち取った。おのれ武田、裏切ったか。駿河は断じて渡さぬからの。駿河、今川は恐れるに足らず。だが北条の遠兵には血を配らねば。無働きなど自慢にならぬ。願いを訳したセラ様ら、間もなく着陣されます。ご苦労。上略の成果を見せる時だ。この戦、楽に勝てそうだな。正幸の小賢しい策がいらぬのだ。義元亡き今川など武田の敵ではないわ。なんという無様な。氏真様、お許しあれ。
でわしを裏切ると。なぜじゃ。いいけかくん、苦衷を働く者断じて許すまじ。カイドン、あの者らを撃たせるわけにはいくまいぞ。寝返りは敵の士気を削いだはず。あの者らと共に一気に今川を破るぞ。わしらも信玄様にお味方するぞ。さらに寝返りか。上略も受けぬうちからいささか寝苦しい。しかもつい先日刃を交えた者どもとはあまり当てにするべきではない。家臣は願い、武田は勢い盛ん、勝てるはずがないの。宇治真様、おやく、ここは私が守りますゆえ。思った以上に脆いな、今川。覇者として名を成そうと崩れる時は一瞬か。これが武田の選択。でも北条は同盟に従い、今川をお助けします。開門。北条は、いや、天は今川を見捨てぬ。勝利条件変更。うるはなんだか。さすが父上、私は到底及ばない。敵将、打ち取ったのか。武田の息の根を止めてくれるわ。北条綱重、参る。次王八幡、北条綱重のご登場か。厄介なものを連れてきてくれた。あのようなものに勝てるはずがない。やはり今川に。わしもちょっといいとこ見せちゃおうかね。使えるべきはやはり今川。我らは氏真様に誠心誠意お仕えいたす。見えている。あの程度の連中か。このままでは勝頼様が危ない。北条の援軍はあらかた叩いたが、もくろは今川館に乗る。よしよし、これで攻めやすくなるね。氏真様はわしらがお守りする。武田め、ここは通さぬぞ。氏真たちが倒されるのか。けど私一人でも今川
川を守り抜かなきゃ。無働きなど自慢にならぬ。足を阻めると思うてか。面白い。かかってまいれ。武田勝頼、その首もらい受ける。叶う相手ではなかったか。隠れを取ろう。父上は王道のため大きく踏み出された。私もその力になれるといいのだが。勝頼様こそが武田を支える柱です。親方様と共にお進みください。無働きなど自慢にならぬ。うるはなんだか。バカな、お目を取れだと。無働きなど自慢にならぬ。なんという無様な。わしかっこよすぎかの。無働きなど自慢にならぬ。敵将討ち取った。そこは引くぞ。真田の誉れだな。恐れ入ります。兄上がおられればこそ私も好きに働けます。正幸見事、資料の深いものの筋だね。叶う相手ではなかったか。お前は本当に期待を裏切らないな。
働きなど自慢にならんぞ。武田がいただくよ。ルバタラキなど自慢にならん。不慮の事態があろうと我が軍は揺らがない。親方様がそこにおられる限り命を巡る国を犯す、それが王道なの。ただ自国の安泰のみを願うようでは王道はならない。それは確か。マサユキ、見事。シリアの深いもののふじゃねえ。よし、有効期とも言う。手はわしの優位さんじゃ。故にこそ、わしは進まねえ。駿河攻略おめでとうございます。いやいや、浮かれてはおられん。北条がこのまま黙っているとは思えないよ。北条とて親方様の横暴を阻めはしません。断じてさせません。エアコンでしょ、うん。おお。構えはこうだな。もう少し腕を引いて。さあ、こうですか。ありがとうございます。子守を雇った覚えは。父上、お帰りなさい。これでも軍略家のつもりなんだ。島左近と申します。ご指導をいただきました。そうか、それは世話になった。存じておりますよ。過分な期待は迷惑だな。信玄公に軍略を学ぶ。そうか、よろしく頼む。よろしくお願いいたします。ご挨拶が送る。これはご丁寧。やるじゃないか。
貴様。見回りを続けます。承知した。承知した。良い武器は良い品が入って、ご武運を。良い武器は良い品が入っております。Oha, Sakonşima falan da gelmiş. Goblin. たちにさ、北条の愚策で、なん、剣士、わかっ、しよ、お、立ちの、我、すでに勝ちは見えておる。アタック。時が惜しい。急ぎ本狂わに向かうぞ、正幸。はっ。なれど、北条の警戒も厳重。兵が各所を見回っております。敵に蹴取られては偵察になりません。見つからぬよう注意して進みましょう。そろそろ交代の時間だな。城の警備は万全。この見回りをかいくぐって近づく者はいまい。あの者を覗かねば進めません。迅速に打ち、道を開きましょう。武田の将だ。皆の者出会え。Anlamadım ki neden. Sıdeni kaçı var niye teor.気が惜しい。急ぎ本狂わに向かうぞ、正幸。はっ。なれど、北条の警戒も厳重。兵が各所を見回っております。敵に蹴取られては偵察になりません。見つからぬよう注意して進みましょう。そろそろ交代の時間だな。
城の警備は万全。この見回りをかいくぐって近づく者はいまい。あの者を覗かねば進めません。迅速に道を開きましょう。セモノ、まさか武田の。ステージ上は海への進路の途上にあります。ここから兵を出されては危うい。背後を突かれることになりかねないものな。故に備えを見定めておかねばならぬ。はい、さらに可能であれば痛手を与え敵の出陣を牽制しておきたいところです。敵将打ち取ったり。敵に蹴取られずに済んだか。うまくいった。騒がしい。何事だ。配置替えの時間だな。開門。見回りが動いたな。あちらからは進めぬな。少しでもこの城の戦力を減らしておきたい。ここの敵を倒せばホンクルワに抜けられるはずですね。ならば強行突破だな。一気に蹴散らすぞ正幸。急げ。武田の将だ。皆の者出会え。Mevzuyu anlamadım ki ya. O niye kaçtı? Niye yeniliyorum? İpneye gözükmemem lazım. Ayıktım onu da. Sudeni kaçı wa miyete or.時が惜しい。急ぎ本狂わに向かうぞ正幸。はっ、なれど北条の警戒も厳重。兵が各所を見回っております。敵に蹴取られては偵察になりません。見つからぬよう注意して進みましょう。そろそろ交代の時間だな。城の警備は万全。この見回りをかいくぐって近づく者はいまい。あの者を覗かねば進めません。迅速に打ち道を開きましょう。くせ者、まさか武田の。救い城は海への進路の途上にあります。ここから兵を出されては危うい。背後を突かれることになりかねないものな。故に備えを見定めておかねばならぬ。はい、さらに可能であれば痛手を与え敵の出陣を牽制しておきたいところです。騒がしい。何事だ。罪である。打ち取ったり。敵に蹴取られずに済んだか。うまくいった。配置替えの時間だな。開門。見回りが動いたな。あちらからは進めぬな。少しでもこの城の戦力を減らしておきたい。ここの敵を倒せばホンクルワに抜けられるはずですね。
強行突破だな。一気に蹴散らすぞ、正幸。引き上げ、さらに追撃を受けるなど無念だな。それも親方様のお考えのうちか。そうなのか。この戦の意味は一体。騒がしい。何事だ。敵に蹴取られてはおしまいだ。見回りに注意せねば。想像し、見回りを増やすべきではないのか。さらに新手か。これ以上進むのは難しいか。正幸、私が北条の兵を引きつける。お前は山道から回って本狂わを目指してくれ。こちらにクセモノがいるぞ。援軍を頼む。開門。勝頼様、おとりなら私が。行ってしまわれた。無茶な。配置替えの時間だな。武田が来たのか。急ぎ手助けするぞ。このまま引きつければ山道が開く。マサユキ、頼んだぞ。子犬が紛れ込んだか。しつけの時間だよ。確かこちらの方から。Yeah!
勝頼様のおかげでこの車に入るのだ。だが奴を倒さまで引かせてはくれぬだろう。あ、そうだ。勝利条件変更、敗北条件変更、開門。竹の綺麗な身の総壁、ここで壊しておくのに一挙か。イエス、ママ抜けだ。これでも表情、いや、これが北条の不和か。あ、早げ、でしっくしぼう。上働きなど自慢にならぬ。戦果は上々です。急ぎ戻りましょう。されど勝頼様、二度とこんな無茶は。逆の立場であればお前もためらうまい。同じことだ。それは無論のこと。ありがとうございます、勝頼様。正幸、こたびの北条攻め。いいえ、親方。父上の目的。こたび上杉。はい、上杉頼むに足らず。なる。ただしそのためには。親方様、思いのほか。何をのんきだ。ここはぐ貴様、何策を申し、別動隊で志田と奇襲してきた部隊。無論です。バカな。正幸が。バカと。父上、よかろう。はブーンを。は既に勝ちは見えておる。楽させてもらうよ。軍略比べと参りましょう。北条の背後を取った。だが策はこれからだ。東に向かい味方を呼び込む砦を確保するぞ。橋の活躍をご覧あれ。あの砦すぐに落としてみせますぞ。ないと。だが気負いすぎる。なぜ背後に敵が。だが所詮は小勢。組み立てよ。敵将討ち取った。無働きなど自慢にならぬ。北条軍の背後の警戒が薄かった。救い状況の方がいないおかげだ。開門。よし、次はあの砦だ。
武田軍に追いついたらね。お父様や氏政に到着するまで抑えなきゃ。親方様を待つまでもありませぬぞ姫様。この綱重が武田ごとき追い崩してくれる。させるものか。我こそは武田城を勝つより、本陣は私が守り抜いてみせる。私の策を信じて勝頼様は戦ってくれている。そのお心に報いれば。無働きなど自慢にならん。無働きなど自慢にならん。武田め、小田原城に手も足も出せず逃げ出したくせにしぶとい。私たちは誘い出されてしまったのかもしれないわね。あとはあの取り留めも内気がうまくやっているだろうか。わしの働きをご覧いただけましたか。この程度造作もありませんぞ。これで砦の確保は完了だな。ナイス、大事ないか。見えているぞ。そう知らぬ顔してやるじゃないですか。勝頼様、よくぞ。礼を言うのは早いだろう、正幸。全ては勝ってから、そうではないか。おっしゃる通りです。これは一本取られましたね。たまにはな。さあ、行こうか。八幡を破るとは。さすが北条きっての猛将、手ごわかった。だがこれで正幸の策が。勝頼、見事な働きじゃ。そろそろわしにも見せ場をもらおうかね。はい、父上、参りましょう。親方様が動かれたか。もう少しで京の日が見える。氏康が来ればまた戦況が動く。今のうちに探らせておくとしようか。涼重殿が倒されるなんて。氏殿たちや備えの部隊を動かさないと。悪いが、弟殿たちは撃たせてもらった。方々、参りましょう。武田軍が背後に回り込んでいる。これじゃ攻撃されてしまうわ。姫様は私が守る。うわぁ、背後。申し上げます。宇治安ら北条軍本体、まもなく到着の模様。いや、せっかちじゃねえ、宇治安は。関所、討ち取った。関所、討ち取った。海を。よし、さっさと片付けて帰るぞ。父上、工場の本体が現れました。
の部位本当に期待を裏切らない北条をコケにされたままでいられるか。信玄覚悟。敵将討ち取った。親方様の横暴何者にも阻ませはせん。そちらの顔してやるじゃないですか。素働きなど自慢にならん。図に当たりましたな。勝頼様も優しげに見えてあの戦ぶりだ。いいじゃろう、二人ともわしの自慢じゃ。親方さん、我が策をお取り上げください。ありがとうございます。礼を言うのはこっちじゃ。これからもその調子で頼むよ、正幸。なんという無様な。お前は本当に期待を裏切らないな。敵将打ち取った。ここまではたやすい。
出っ節も多少するよね。Bu da tamam.